加藤さんお願いします。はい、まあ、私のパートは皆さんあのお気楽に聞いてください。今回の ELC とアナログダサミットに行ってきて、まあ、せっかくなので簡単な紹介だけをさせていただきます。ちなみにこの資料を作り出したのは昨日ホテルに戻ってからというところをご容赦で聞いていただけたら、いいかなと。で、ですね、あの、まあ、今回の ELC なんですけど、まあ、あの日本からの参加者は思ったほど、まあ、多くなかったんで、まあ、せっかくなんで、簡単に、せっかく行けたんで紹介しようと思います。で、実は私この、簡単レポートをあのできる限りやらせていただいててですね、あの、まあ、ELC の概要何だったっけと、実はあの前の自分の、スライドからコピペで、今年バージョンに書き換えたんですけど、まあ、皆さんも僕の方はご存じなんで、もともと前身のセリフが始めたカンファレンスで、踏み込み、まあ、リラックスをやっている人たちが、まあ、集まっていると。で、今回はサンノゼで3日間ありました。で、参加費が、正規値段だと750ドル、結構高いですね。で、アンドロイドビザサミットも今回は、コミンです、2つの名前が付いてるんですけど、本当に同時開催になってます。で、まあ、ティムさんの話にもありましたけど、参加者が、約600名で、なんか登録自体は700人以上の登録があって、最後は、やつファンデーションの福安さんがちょっと教えてくれたんですけど、多分、登録締め切ったぐらい盛況だったと。で、あの、ちなみにこれ、あの、まだ高いお金なのに何で100人も来てないのっていうのは、多分スポンサーチケットある方は、無料で何人か登録してるんで、まあ、そういう方々が来てないのかなと、僕は勝手に思いました。で、今回は、セッションが大体6会場同時開催で、マティムさんもおっしゃってたんですけど、すごい、セッションのスライドをものすごい今回たくさんアップされてるんで、まあ、非常に後からちょっと見るのに助かると言いますと。で、僕がですね、ELC に参加しだした2010年からで、毎年ちっちゃなメモを残してて、どんな感じで選出してきたのかなと、言うとですね、すごい、どんどん参加人数が増えてます。まあ、今年600人だったんで、5年前って240人から、その、わざわざ赤字になってるのは、その時、すごい人数増えたから、おーっと思って赤字にしたんですけど、今から思うと、それからさらに 1.5 倍ぐらいになってる。で、日本からの参加者って本当に、10名ちょいぐらいしかいなかったのが、まあ、だんだん増えてきていますというのと、もうそれ以上に今年も、韓国の方々はたくさんおられました。で、ですね、でここ3年ほどなんですけど、実は、去年の2014年私参加できなかったんで、ここの情報がないんですけど、お昼ご飯食べてる時に、浅間さんから去年は500人だったよと教えていただいて、今書きました。でですね、今回ちょっと僕の雑感なんですけど、まあ、ちょっと去年、出てないんで、その2年前との差になるんですけど、明らかにオートモーティブっていう関係者が、まあ、参加されてましたと。で、2年前には多分ゼロだったと思うんですけど、まあ、今回ジャガルド・ロバーさんの、まあ、キーノートとかもあったのもあると思うんですけど、その、まあ、カーっていう名の、まあ、つくセッションとか、それに、見越した、まあ、オートモーティブ関係の人の参加、もっと言うとパナソニック、の、社債部門のアメリカ法人からも参加者実は来ていまして、まあ、ちょっとそういう感じで、オートモーティブ関係者もその結局組み込みと、まあ、一緒に、まあ、こういうところに参加してくる人増えたのかなと。
で、まあ、先ほども言いましたが、去年から ABS と同時開催になってまして、実はこれそれまではアンドロイドユーザーサミットが例えば2日間で、ELC が別に、3日間みたいな感じで、月からアンドロイドユーザーサミット、水木金が、ELC って感じだったんですけど、今回は3日間で、完全に、まあ、混ざってやってました。で、どうやら日本の考えで言うと、ELC2014 と ELC2015 はどちらも2014年度に開かれたんで、予算の関係上1回目は行けたけどこっちは来れなかったという人も現れたみたいです。僕は逆に言うとですね、ここはですね、年度変わって組織が変わってすぐで行けなかったんですけど、だからこそこっちは行きたいと言い続けて、行くことができました。で、ABS も、今回本当に完全に同時開催で、まあ、結局スロットというか6会場のうち2会場がもうAndroidセッションで、ずっと流れてますよみたいな形になっていました。でですね、これはもう過去の ABS 概要で、要するに去年も同時開催だったみたいなんで、もうこの2013年までは実はこの月日初めて、これ実は 月火水が ELC で、水曜日の午後から木曜日 1.5 日だけがアンドロイドビルドサミット、これは本当に最初の年だったんですけど、そこから考えるとすごい増えてきてて、で今年もですね、同時開催になったんですけど、やっぱアンドロイドのセッションも有名なところでカリムさん の, ワークショップが半日ぶっ通しとかあったりするんですけど、やっぱりすごい人を集めてるみたいでした。でですね、ここ数年のちょっと ELC のちょっとポイントを、まあ、今言ったことを書いたんですけど、本当今年はもうこれティムさんと変わるんですけど、6会場のうちドローンのセッションをずっとやるのが 1会場あったっていうのがすごい、まあ、まず新しかったのと、 IoT っていうキーワードでもその、まあ、1会場はもう IoT 関連のもう会場になってますよみたいな形に、まあ、なってましたと。あとちょっと私出ることができなかったんですけど、このドローン の, ボフはすごい盛況だったみたいです。でですね、この会場、すいません、写真フラッシュで全然わかりませんが、まあ、こんな感じですというのと、あとセッションの様子、今回私あまり写真を撮ってこなかったので、これ Linux ファンデーションのサイトから、距離だって持ってきたんですけど、本当に床に座って、セッションを聞くというような、状況になってますと。でですね、まあ、ここから先なんですけど、すいません、セッションレポートはかなりの量の、スライドが公開されているので、皆さん、ご自分でスライド見てくださいというので、キーノートはスライドも多分ビデオもまず出回らないと思うので、それを頑張ってメモをしてきたのを、まあ、ざっくりと1キーノート1枚だけで流したいなと。でですね、実は、今回のキーノートという枠であったのが、こんなテーマになります。一つで言うと、一番最初のやつがインテルさんの、まあ、IoT 関連みたいなやつと、Google の、まあ、プロジェクトアラの推進者というか、まあリーダーの方の、まあ、キーノートと、ドローンプロジェクトから一つで、あと IoT パネルっていう感じで IoT どう思うみたいなやつと、一つジャガーランドローバーさんの、コネクティブとカーで、最後が、もう一つあるんですけど、そうです、実は私、今回サンノゼであって、パナソニックのオフィスの近くでですね、いろんな打ち合わせがあったので、実はキーノートも全部出れませんでした。セッションも実は半分ぐらいしか出れませんというのがあります。で、一つ目のインテルさんの、まあ、キーノートなんですけど、本当にこの資料はもうウェブにもアップ、今とりあえずドラフト状態で上げてこれもアップするんで、別にメモは取らなくても大丈夫ですけど、この方はですね、インテルのまあ、システムエンジニアリングのディレクターの方で、セグ4でいうとこの、
ですね、OIC っていう立ち上げた団体があるのと、この Linux カーネル、タイニーっていうのがあったので、それとまだ違い、タイニフィケーションっていうのをちょっと紹介色が強かったんですけど、キーノートなんで本当にここ数年でいろんなコストが下がったんで、もう IoT のため の材料が揃ったというのの、アピールですでした。でインテルさんとサムソンさんが立ち上げてる IoT 関係 の団体があるので、それを持って推進してますという感じ で、キーノートなんでこんな感じかなと思ったんですけど、実際にですね、皆さんご存じのとおり、インテルさんいろんなカンファレンスで本当冠スポンサーを毎回やられてるんですけど、今回も ELC のも ABS もそれぞれでやっぱりインテルさんが一番トップスポンサーになってて、でこの後もですね、インテルさんの持ってるセッションがものすごく多くてですね、今回僕が感じたんですけど、で特に IoT っていうとっていう、枠組みに振られたセッションはインテルさんしかいないんじゃないかというぐらい、本当にインテルさんのスピーカーの方々がいろんなテーマを発表されてました。で、そこにいろいろ、そんだけけど言ったら6、7に発表するところはその裏で動いてる方がいっぱいいると思うんで、すごい力入れ出し、入れてるんだろうなというのがすごい分かりました。で次がですね、プロジェクト、一言、皆さんもこれ多分ご存知だと思うんですけど、組み立て式のスマホをやりましょうっていうプロジェクトで、そこの、Google さんの、この、エレメンコさんは、多分推進、プロジェクト、ヘッドプロジェクトラブルのプロジェクトリーダーで、もう一人の方は、ソフトウェアのリーダーの方だったみたいなんですけど、民主化すると書いてますけど、これも、キーノートなんで、プロジェクトラブルのかなり紹介は紹介、という形でした。で本当になんか、このスパイラル2ハードウェアが今こんな感じ、これぐらいまで出来上がってるよという、紹介と、あと、Linux と関連するとこだと、僕もあまりプロジェクトラはこういうのがあるねぐらいしか知らなかったんですけど、このブレイバスっていうのが、どうも、Linux と、多分このモジュールとつなぐ部分を、作ってるみたいで、要するにカーネルのこういうモジュールに対して、多少そのままじゃ動かないんで、つないであげる部分が必要で、それをブレイバストって言ってるんじゃないかなと。で、それを、ちょっと紹介もされてました。あとはこの、MDK は、ディベロッパーキット、なんですけど、それもなんか 0.2 かなんかが出たし、GitHub でも公開しているしという、お話です。で、以上がですね、実は初日の一番最初にあった、キーノートで、このドローンコードの、キーノートは確か2日目お昼ぐらいのものなんですけど、今回、この方キムさんも言ってましたけど、ELC の、プログラムコミッティに参加されてたみたいですけど、その方のキーノートで、この方のキーノートもあるし、そのドローンに関係するような、セッションというか会場を一つ作ったっていうのは、多分そういう意味ではプログラムコミットおよびキムさんがすごい今回仕掛けたんだろうなというのが、見て取れますけど、これも本当にドローンの、キムさんの紹介は紹介で、僕はドローンはあまり、詳しくないんですけど、
このダイドローンズが最初にはレゴで作られて、でその後ですね、オーディノってさっき、このボードがどんな感じに映ってきたっていうのと、あと、2012年度からはこの PS4 っていうプロジェクトとコラボレーションしてやっていってますよというのと、あと、まあ、このハードウェア抽象化の中、春を、まあ、いっぱい用意していってますよというのがバーッと流れていって、なかなかスライドもないので、僕 の, 手元メモで頑張って思い出すのが大変だったんですけど、唯一先ほども RT カーネル使ってるって言ってましたけど、僕が思って思ってバージョンメモったのがこの デモはこんな感じで、やってますっていう中に、このビーグルボーンブラックのランニングデビアン 3.8.13 RT カーネと書いてあったんで、今はそれを使って、まあ、動かしているみたいです。で、次がですね、すみません、 IoT パネルはですね、あまりにも話が早すぎてメモしきれずというところで、ザルノーバーさんの、キーノートなんですけど、この、まあこの方が、シニア、インフォテイメントスペシャリストという肩書きの方で、キーノートなんで本当に、社債でに対して求められているものがほとんどホームエンターテインメントネットワークにもなってて、で開発者が求めるものもなんかすごいリッチなものを求められるようになってて、それをワークウィズ AGL でプラットフォームベースプラットフォームを作りました、リリースしましたという、まあ、キーノートでした。で、それとなんかこのオートモーティブメッセージブローカー MBB というのが、まあ、っていうフレームワークも考えてて作っていきますよっていうので、そのアプリからそのビーグルインフォメーションにアクセスしたくても、アプリからはそのスペックがわからないけども、わからなくてもアクセスができるようなフレームワークを作るという紹介がされていて、で最後はの 2,3 ページ目はですね、これ、ジャガラノバーコミッティドトゥー OSS と、声高に、アピールされてまして、まあ、実際その通りで、多分 AGL の中でも、ジャガラノバーさんってオートモーティブリナックスサミットっていう、まだ別のカンファレンスがあるんですけど、僕のイメージでは毎回、どなたかがキーノートをされてるイメージなんですね。けど逆に言うとキーノートを毎回するぐらい、なんですかね、まあ、それなりのポストでちゃんと OSS を推進する広告等なのかもしれないですけど、そういう人と舞台があるんだなというのが、ずっとキーノートの露出が続くとすごい、そういうのが、まあ、なんかにじみ出てるのと、あと内部の仕組みもちょっとずつ変えていってますよみたいな話をここのな、スライドの中でされてて、そのコードチェック、ライセンスチェックするののツール化とかやってますとか、そのコードリリースするのの、運用できる限り低い運用でできるようにしますとか、でここでなんか言ってたのが、これについてはうちの牢屋が頭悩ませてるよとか、まあ、そういうことを挟みながら、結構内部 の, OSS に対する仕組みも作っていってるんだなというと、あとは最近で言うとですね、ちょっと社債関係になるんですけど、まあ、別にオープンの話だと思うんですけど、AGL っていうオートモーティブグレードリナックスっていう、まあ、ワーキンググループですね、リナックスファンデーション参加の活動があって、で立ち上がった時に、リナックスファンデーションの方が、まあ、コーディネーターというか、いろいろ聞くとチアではないというその方がおっしゃってた、コーディネーターをされたルーディ・ルドルフさんという方なんですけど、その方は、
2014年の8月に、ジャガランドローバーに転職されました。うん、いうので、まあ、引き抜いたのか売り込んだのかわからないですけど、まあまあ、そういうところが日本企業に比べて非常に軽いというか、必要な人を必要なところから取ってくるというので、また言うなればキーノートができる人がまた増えたなというので、なんですかね、オートモーティブリラックス、サミット以外にもすごい出てきて、活動されてるのがすごい分かりました。で、実はですね、キーノートのもう一個はもう出れなかったんで、キーノートこれだけなんですけど、どうしてもキーノート の, スライドが多分出回らないんで、ちょっとせっかくなんで、そこに注力して、まあ、紹介させてもらいましたと。ここからセッション実はね、書いた2つだけなんですけど、1つは一応パナソニックの話ですね。ブライアントといううち の, パナソニックノースアメリカの、まあ、結構アーキテクトの方なんですけど、実はこれに合わせてですね、まあ、これは別にキーノートではなくセッションなんですけど、オープンドフというのをリリースしました。で、一言で何ですかって言われると、別に Linux に何か注入とかそういうわけじゃなくて、いろんな機器をつなぐときに、機器と機器をつなぐ部分の、まあ、フレームワークを、まあもう、オープンにしてみんなで使っていきましょうっていうので、まあ、一応これはこのブライアントのスライドから撮ってきたんですけど、このまあ、CS の方が別にいいんですけど、トマリちゃんのソースもきっちりオープンしたっていうのと、これにかかるところのパテントはもうノーアサーションにしてますよと。で、あと今ゲートウェイ部分のところオールシーアライアンスと一緒になって、まあ、もっと言うとオールシーアライアンスに対してまあ、言ったらオープンドフ使ってほしいんで、そこの部分のゲートウェイについてはパナソニックが一生懸命コミットしていきたいですという、発表です。で、これはですね、パナソニックも多少硬い会社なんで、この3点目についてですね、結構社内の反響も大きくてですね、これは一体誰がやったんだとかですね、まあ全然知らない人はもちろん発表も知らないんで、私も結構内部で問い合わせを受けて、この直後結構メールのやり取りに追われてましたというのがあるんですけど、で、実はね、ブライアントに今日この話なんならしてよとちょっと言ってたんですけど、ちょっと準備間に合わなくてというのと、タイムゾーン的に厳しいというので、ね、今回、ちょっとブライアントとはつなげなかったんですけど、そしたらスタンフォードで、ちょっとパナソニックの IoT とこのオープンドフの触りみたいな話をしたみたいで、それが YouTube に上がってるんで、紹介しといてよというので、ちょっとここを載せさせていただきました。それとですね、6月の、Linux Con Japan で、ブライアントは、キーノートさせていただきます。でもう一つがですね、僕が個人的に一番興味を持ったセッションなんですけど、これティムさんのスライドにも出てきましたけど、ファイルシステムの話で、まあ、僕がここに書いたのは最後の方のコンクルージョンでメモってたやつをバーって書いたら、後からこのスライド110ページが公開されて、はあ、よかったと思ったんですけど、このセッションはファイルシステムなんですかね、網羅というか非常に分かりやすくまとまってたと思います。で、最後ここを本当に、まあ、パフォーマンスだったらどうですよとか、まあ、機能的には、まあ、どうですよっていう、まあ、本当発表者なりにまあ、まとめに言い切ってくれてまして、で、これはスライドを今日見たら公開されたので、そこからパッてコピー機で取ってきたんですけど、信頼性とフィーチャーズとスピードでざっくりどこにプロットするとなったら、まあ、こんな感じですよみたいなのも載せていて、これ個人的にも聞いてて、スライドがあまりに多くてメモも諦めてたんですけど、結構ファイルシステムやってる方々
とか気になる方多いと思うんで、あのこれスライドあの、まあ、公開されてるんで皆さん見てみたらどうでしょうという、まあ、紹介です。私もこれだけはちょっと社内に言っとかないといけないなと思って1枚、まあ、書きましたと。で、もうここから先はいつものよもやま話なんですけど、まあ、今回あの一つこの ドローンを持ち込んでデモというか、まあ、別にこれがその場で飛ばしてたわけじゃないんですけど、でも持ち込んでる方がいましたよと。これすいません、写真は全部リラックスファンデーションのサイトからもらってきました。で、まあ、これもあのデモショーケースのものなんですけど、あのいつも海外のカンファレンスではよくある、皆さんよく言ってるここ、ビールを持ちながらデモショーケースを、多分、まあ、いろいろ聞いてるという。で実はですね、あの今回あのボフがデモショーケースの時間およびビールの時間を1時間挟んで、その後にボフタイムっていうのが取られてて、あのボフはもうみんなビール飲んだ後に来てたっていうので、まあ、結構盛り上がってたと思います。でというのと、あとボフがもうあのいつもだいたい2会場とか3会場ぐらいなんですけど、今回本当に6会場それぞれでいろんなボフをやってて、あのまあ、僕はあのリラックスファンデーションの福安さんとあの小林芳さんがやってたあのボフに参加したんですけど、あのリラックスファンデーションの福安さんもドローンボフ行きたいよねと言ってたけど、ドローンボフはちょっと人を集めてたみたいです。で、あのこれいつも あの参加者レセプションで、まあ、こんな感じでワイワイとみんなで、飲み食い話ができますというので、次が4月、すぐっていうあの日程の紹介がキムさんからだと思うんですけど、皆さん何とかしてあの行けるように今から作戦を練りましょうというのと、あの ELC ヨーロッパの発表の時に言ったんですけど、あのボスを説得するためのテンプレート集が あってですね、今回の ELC のページにはそれがなかったんですけど、探せば過去のやつ出てくると思うんで、なかなか日本語版ないんですけど、あのあれすごいよくできていて、あの定型文じゃなくて今までの参加者がこんだけあってこういう話題があるから絶対我々は行かないといけないんだみたいなあの文章になってるんで、それを探し出して日本語にして、あのなんとか今から1年がかりで行く作戦を練りましょうということで、すみません、私は簡単な紹介なんで以上とさせていただきます。あの日本語化のボランティアやろうかな、ね、ありがとうございます。どうもありがとうございます。拍手しちゃったけど質問突っ込みそうだったわ。そうなんですか、困るんですけどね。はい、じゃあ、あの去年の ELC が抜けてるということだったので、それを印象を思い出しながら少し言うと、やっぱり、インテルはあの大きくスポンサーとして出てたと思います。あの ABS と、ELC それぞれにインテル自身でスポンサーしてたし、あとヤクトとかがあの出てて、でもヤクトってだいぶ大半はインテルを買いましたって感じだから、それをしたらインテルってすごいやってるなっていう印象を受けて、で去年のやつだとちょうどアンドロイドが64ビット化したアンドロイドで一番乗りはインテルだぜみたいな話が、インテルだったらもうすでにここまで動いていてっていうふうに。なんかいうのが割と印象が強かったかなっていう気が。今回のスポンサーはね、そのインテルさんがプラチナで、でもウィンドリバーさんもはっきりインテルさんですね。あ、そうですね、ここに入ってて、であの Google さんはこれ ELC の方なんですけど、 ELC の方であのスポンサーをされてると、でヨクトも入ってますね、うん、であの同時開催なんですけど、あくまで ABS とスポンサーは別々で、こっちはこっちでまたプラチナスポンサーでされてて、うん、まあ、よくともこいつであって、であのこのそうです、ね、朝食サービスもインテルさん。あ、そうインテルだったんですか。今回インテルさん。去年は違うところだったな。あのもうあのインテルさんなしでは開催できないんじゃないかというぐらいの。うん、でセッションもあの多分皆さん見ると IoT っぽいなって思ったらインテルさんですね、今回。うん、それは必ずインテルの半導体が使われるんですか、そのセッションの中で。やっぱり話としては、すみません、僕あんまり出てないんで
直接の中まで見てないんですけど、で今回セッションこんな感じで、実はこの青色が、ドローンの部屋で、この部屋が基本的には IoT で、これインテルさんでしょ、多分これもインテルさんですね、書いてますね。これはまあパナソニックなんですけど、本当にインテルさんすごい、このインテルさんですね、インテルオープンソース、違うか、まあそんな感じで。ただ歴史的に言ってその前は例えばタイゼンかなんかはインテルがかなり押してたりするんですけど、だから振り返ってみるとあまりインテル押してもインテル自身は頑張ってるけど、あんまりその後そういうのは割とあるかなっていう。それ言ったらよくとも今すごいインテルやる気なくなって、やる気がなくなったというか、まあ、少なくともリソース配分がグッと減りましたよね。そうなんだ、やっぱりなんかよくわかんない、彼らはパーってやる、使える予算がたくさんあってダーッと投入するんだけど、それに見合ってるかどうかっていうのは結構微妙なところがあるので、わーってやるんだけど頑張って根気よく続ける気はあんまなくて、なんか引き上げも早い1年ぐらいでもう2回ぐらいです。だってアンドロイドの話ってあんまなかったんですよね。でも ABS があったから、 ABS ではあるんですけど、あの、まあ、2階上この薄緑が2階上が ABS で、でドローンで IoT で、このもう2階上が、まあ、組み込み、ざっくり言うとそんな感じ。まあ、今回あのそういう意味では私がなかなかあのセッション出てる数がすごいいつもに比べて少ないんで、ちょっとあのそこまでトレンドを追えなかったっていうのがあるんですけど、まあ、今回はすごかったですね。なんか小林さんもそう、西さん、なんか私の方がいやセッション出てないですよ。初日は自分の発表、2日目も発表があって、3日目のプライベートミーティングね。はい、まあそんな感じですけど、まあ、また来年なんとかせめてこの中から1人2人が参加してあのレポートしてください。ということで、ぜひあの参加してください。あの私あのいろいろやってるんですけど、文法でもやっぱり、ね、多い方がね、見てて楽しいです。あ、こういう方向になってるんだとかね。でもやっぱりね、一つのメーカーが高くから固まっちゃうと、やっぱりこうなんか、嫌じゃないですか。多分いろんな意見があるのと、こんなことも実はあの人やってるんだみたいな。今回、たまたまなんですけど、2038年問題の発表とかあって、すごい大選挙だったらしいですけど、何でしたっけ、その方ってすごいメンテナーとしてはすごい有名な方で、メンテナーとしてもセッション持ってて、もう一つの2038年のセッションをやってくれてって方だったんですけど、最初はね、あの片っぽのセッションどうしようかって話もあったんですけど、なのでもっといっぱい集まってると、それでもね、結構採択率はそんな高い方じゃないんですけど、あのぜひいっぱい集まって投稿してください。投稿するだけならもう何でもありなので。というか、あともう一つあの私によく使う手が、それがあるからいけるという。そう、発表者と、なんか、採択されちゃったから行かなくちゃいけないじゃんっていうね、そんな感じで説得するっていうのが一つの手です。あと、今回、実はうちのブライアンとも、プログラムコミッティに参加させていただいたのと、ジェスさんもされてますよね、ずっと。聞くと、やっぱりプログラムコミッティをしていろんな人のを見ると、すごい、やっぱり、アゴステの書き方が上手い人は全然違うらしいんで、逆に言うと、アゴストって多分そのまま開いた時に出てくるところに載ってるんで、有名なメンテナーの人とか、毎回発表してる人のアゴストをちょっと読んでおって、それを参考に
オルゴペーパー出すのがいいっていう話をちょっといろいろ教えてもらいました。まあそうですね、確かに。で、あのこのコミュニティの人はやっぱりものすごい数読むので、そうするとやっぱりもうパッと見た瞬間、あのこれはちょっとやめとこうっていうのがすごい、やっぱりいろいろたくさん見てるので、書き方次第ですぐ分かってしまいました。そういうノウハウも実はあるらしいんですよ。自分がラスガーだと全然分かるんですよね。ヨシさんもそういうのすごい知ってると思います。知らない。まあどうもありがとうございました。